今日メイちゃんここの B だ。いいね。川あるよメイちゃん。あ、魚泳いでる。めっちゃ綺麗です。見てこっちおいで。ちょっと入らへんから。ほら、魚泳いでる。ね、すごいね。いいじゃん。おしゃれ。いいね。ちょっと待ってね、中入るよ。すごい。何ベッドだ。メイちゃんベッドしてどっちがいい？起きへん。大丈夫。あ、すごい。あっちにもあるベッド。すごいね。いっぱい泊まれるって。ね。すごいね。楽しそう。あ、泊めてくか。お腹減った？よっしゃ、やったら。そう、車持ってくるわ。うん、こちら置いといて。いいね。
ける中に。やめて。頑張るから。最初ツナからいく？ハンバーグからいこうか。チーズ。ハンバーグからやるか。よいしょ。このハンバーグ、チーズハンバーグ。美味しいんで。安いし。デミグラスソースだし。これちょっと潰します。で、して、ツナ1貫丸ごと。で、今度は、このいい感じじゃない？お姉ちゃんこれ食べ。ちまっちゃ。入れたら。ほい。ちょっと待ってや。半分切ったのかこれ。お、上手にできたんじゃない？ほら、どう？理想じゃない？これ1個もらっていい？ピザじゃないや。ツナ焼いたわ。よし。で、このハンバーグ美味しいやろ。閉まるか。閉まるよ。流しとけ。ごめん。よいしょ。ツナ。はい。ここに入れていい？はい、どうぞ。次、ツナハンバーグやってみるからね。美味しい？今食べたのツナ。次も焼いてあるな。